間違えちゃった。もう次だよ、全部間違えてるよね。もう次だよ。ユミコの、ユミコの娘って言おうと思ったユミコの妹のヒロコの姉です。どういうこと？分かんない。やだ、バケモノ。意味わかんない。もういいよ。どうしようもなくなっていいんじゃない、みんな家族、家族で、ファミリー。もうそれだけ家族経営。そう。あの、あれもそう。あ、ここ家族経営って言って。え、スーさんと私、ただ兄弟みたいな感じで思われるよね。あ、だってバリバリやってたもんね。そうそう、だからユミコの娘って言えばいいのに、今日はユミコの妹って言ってたら、私はそれを失敗したわ。いいじゃない。あ、そうなんだって言われて。ヒロコは妹ってどういうこと？ちょっと、すべてが間違えてんじゃん、そういうことがあってね。ちょっと、私の可愛いなんて言ったら、地位は大丈夫なの？好き、大丈夫。大丈夫。急に声して、休憩したし、めっちゃ声が上がるし、毎日上がるから。声が寝るもんじゃない、着替えるもんだから。金もらって、まあ、金もらっていい。でもちゃんとやってるんでしょ、とりあえず。あ、そっか。でもいいじゃん。あ、あっち会ってないのよ。休憩取るなら、休憩取るなら、ビーちゃんにも言ったから、ビーちゃんは、おい、お前何やってんだ。ああ、もう、あ、そっか。言ったから、あれ、あれ、リンちゃんにこれちょっと覚醒だよ、覚醒だよ、店長に金もらってお茶飲んでこいって、ね、そうか、まあね、まあじゃあ、まあ、ね、じゃあ、おかしいね、リンちゃんのね、ね、どうなのよ、こんなのができたの、いけなくてよかったわって思ってるの、いやいやいや、だからあのビンちゃんぐらい前になることは本当迷惑だから、ま、丸、丸だね、変なバカがちょっとね、丸の性格だね、だから恐怖だったんじゃない、あれ、そういう、私ちっちゃい時からも知ってきた、スーさんなんか歌ってよ、なんで気づいたの？ねえ、まあ、それお茶でいい？いいよ。年末やるから。年末やる。年末やるんだよ。いいでいいでしょ。ひらひらと。年末ね。おまんこのひらひら。年末でも長くないですか？年末。年末26日。12月26日ね。顎整形する。あごの整形するの？だから宿毛鏡、宿毛鏡絶対ないわ。はい、どうぞ。歯もやんだ。はい。あれ。あごら入ったかも。やばいじゃん。ね。何よ。もう隠すしかないの？そういうことね。入院1週間と。親は外したらダメですか？少ない。あごは羽を外したらダメですか？おめがよかったです。可愛いから。ね、で1ヶ月半ぐらいに入院しそうだ。ないのよ、1週間なの。どこでやるんですか？日本で。だから、お母さんはおかしくなって、東京行かせたらね。する人よりは全然マシだと思う。高いんじゃないの？保険適用、保険適用です。そうなんですか？あら、画像が出て。